諭吉いたら全力で甘えるタイプですね。まあでもね、あれはダメ人間製造機の可能性すらあるよ。確かにダメ人間すぎたさくちゃんに至っては立ち直ったところはありますけれども、普通にある程度全部が75点ぐらいでこなせる人が諭吉と共に生活を始めたら急に0点になります。もう全部やってってなりますよね。あれは危ういです。ダメ人間製造機の可能性を秘めてる諭吉くんでございますが。いやでも最高ですね。家事とかは、でもやらざるを得ねえからやるじゃない。いやまあやりはします、でもやってくれるんだったらお願いって感じです。いやそれはね誰しもがそうよ。いやもう俺もそうだもん。やりたかねえよ。いや割